皆さん、こんにちは。エマです。優しい日本語でいろいろなお話をお届けするエマのポッドキャストへようこそ。皆さん、今日もいかがお過ごしですか？私が住んでいるところは最近すごくいい天気なんですけど、実はもうまるで夏のように暑いんですね。昨日なんて29度でした。もうね、すごく暑くて、普段あんまり家から出ない私は、ちょっと5分10分家から出るだけで熱中症になってしまったんですね。そしてすごく頭が痛いんですけど、なんとか今日も元気に動画を撮っています。皆さんも暑いところに住んでらっしゃる方、たくさんいらっしゃると思うので、皆さんもお体を大切に元気に過ごしてくださいね。そして早速今日のポッドキャストに入っていくんですけれども、その前に皆さん、この前の動画でたくさん優しいコメントを書いてくれて本当にありがとうございます。皆さんのコメントを読んで本当に私ってすごくいい人たちが周りにいるなって気づけて、本当にね、幸せな気持ちになりました。でもですね、全然すごく元気なので、あんまり心配しないでくださいね。そして早速今日のポッドキャストに入っていくんですけれども、今日はですね、実は最近少しこのポッドキャストについて考えていたことがあったんですね。そこでちょっと、悩みではないんだけど、今後このポッドキャストでどういうお話をしていくのか、そういった方向性っていうか自分の中である程度決まったので、皆さんに報告したいなと思います。そしてですね、この動画の最後にすごく大切なお知らせがあるので、よかったら最後まで聞いていってもらえると嬉しいです。では早速始めていきましょう。では早速お話ししていくんですけれども、まず最初にお話ししていくのが、私が最近考えていたことですね。どういうことかというと、最近私結構いろいろな話、この前は友達の話だったり、そういった本当にいろんなお話をしてると思うんですけど、なんだか本当にこのポッドキャストって皆さんの日本語のリスニングのために役に立ってるのかなって不安になることがあったんですね。それで私はこのポッドキャスト本当に続けていいのかなみたいな、そんな風に考えてしまうことがあって、実は昨日本当に久しぶりにお休みだったので、ちょっと何もせずに、ただただ自分の好きな映画とか本を読んだり、そうアニメを見たり、本当に自分がしたいことだけして過ごしたんですね。YouTube のこととか、お仕事のこととか、一回全部忘れて、自分がしたいことをして、ちょっと自分のための時間というか、ゆっくりする時間を過ごして、改めて考えてたんですね。そしてそこで本を読んでて、ある言葉に出会ったんですね。それが万人受けじゃなくて、自分が受けるものを作れ。自分が面白いと思うものを作れっていう言葉があったんですね。私はこの言葉を読んで、本当に一つ思ったことがあって、私がこのポッドキャスト意味があるのかなって思った理由っていうのが、なんかそんなに日本語に焦点を当ててないというか、日本語のスラングを紹介する動画とか、日本語の文法を紹介している動画ではないと思うんですね。私の動画って。結構ただただ私の日常の話をしてる動画だし、たまにこの前あげたようなちょっと深い話、ただただ私がしたい話をしているだけなので、本当にこれが意味があるのかっていう風に
悩むことが多かったんですね。でもその言葉を見て気づいたのは、私にとって受けるものなんですね、それが。私にとって楽しいもの。私が日本語を勉強するなら、こういうポッドキャストが見たい。そういうふうに考えて、私はいつも動画を撮っています。なので、私は英語を勉強したり、韓国語を勉強したりするときも、そういう文法の動画っていうよりも、そういうフレーズの動画、そういうものよりも私が見たいのは、今私が作っているようないろんな話なんですね。本当にいろんな話。日本語の話じゃなくて、例えば Vlog の動画だったり、あとはこの前私が話したようなソーシャルライフとか、そういう哲学的なお話だったり、そういったのを見て勉強したいんですね。なんでかというと、それが私にとって面白いからです。私が勉強するとしたら、自分が楽しいと思えるような動画を使って勉強したいなって思うんですね。で、私はそういうふうに昨日ちょっとゆっくり考えて、それを思い出したんです。私がこのポッドキャストを作った理由は、ただただ教科書に載っているような文法を皆さんに教えたいっていうことじゃなくて、教科書に載っていないような言葉、リアルに私が使っている言葉、ネイティブスピーカーが使っている言葉を皆さんにお届けしたい。そういう面白いコンテンツを作りたいって思ったのが、このポッドキャストを始めた理由なんですね。なので私は昨日丸一日考えて、一つ決めたことがあります。それはこれからは私が楽しいと思えるもの、私が勉強をする立場だったら楽しいと思えるかどうか、聞きたいと思えるかどうか、そういったものを一番大切にして動画を撮っていきたいなって思ってるんですね。それで私が楽しいって思えるようなのは、この前お話ししたちょっと深い話とか、あとは私自身の昔の話とか、最近の話とか、例えば今日友達と遊んだとか、今日映画館に行ったよとか、そういうたわいもない話、そういった動画が私にとっては勉強する立場だったら面白いなっていう風に感じるんですね。なのでこれからはそういうあんまり皆さんにとっては万人受けではないかもしれないけど、そういう文法とかフレーズの紹介じゃないし、あんまり万人受けはしないかもしれないけど、でもきっと私の動画を楽しいっていう風に思ってくれる人はたくさんいると思うんですね。実際にたくさん皆さんがコメントをくれて、すごく嬉しいんですね。そして私がこうやって話している時に楽しいって思いながら話しているか、それとも、このお話しないといけないから話そうって思ってる時は、絶対に私の表情とか喋り方とか全然違うと思うんですね。やっぱり皆さんにも画面越しだけど私の楽しいっていう気持ち、そういう明るい気持ちとか伝えたいっていう気持ちは画面越しだけど伝わると思うので、これからは本当に私が話したいかどうか、そういうことを大切にして何を話すかどうかっていうのを決めていきたいなと思います。なので、この動画は、教科書的なものとか、他のいろんな YouTuber さんが話しているような、日本語のこと、日本文化のこととかではないかもしれないけど、でも一人でも私の動画を楽しんでくれたらとても嬉しいです。なので、これからも皆さん応援してください。そして最後にですね、
大切なお知らせっていうお話をしてたんですけど、私、この前から言っているように、オンラインで日本語教師をしているんですね。なので、ついに公開しようと思います。皆さんともっともっと日本語を一緒に勉強したり、皆さんの役に立ちたいなって思ったので、公開することにしました。私はカフェトークで今は新しい生徒さんを受け付けているので、もし気になる方はぜひ覗いてみてくれると嬉しいです。フリートークとかもあるし、あと写真描写ですね。写真を例えば見ながら、その写真について話す。日本語で説明するっていうボキャブラリーとかスピーキング力を高めるためのものもあるので、興味がある方はぜひ一度レッスンに来てもらえたら嬉しいです。でもね、私もかなり人見知りなので、ちょっと最初のうちは緊張しちゃうかもしれないんですけど、もし一回レッスンを受けてみて、気に入ってもらえたら何回か受けてもらえると嬉しいです。そしたら私もどんどんね、皆さんと仲良くなることができて、そしてもっと楽しいレッスンを一緒に作っていけると思うので、よかったら皆さん一度来てくださいね。では皆さん今日もここまで見てくれて本当にありがとうございました。いかがでしたか？楽しんでいただけましたかね？今日は私のこのポッドキャストで、このポッドキャストの方向性ですね。これからどういうことを話していくのか、そして私のカフェトークの話、皆さんとレッスンを1対1でしようかなっていうお話、そういったことについてお話しさせていただきました。では今日の動画もいいなと思ってくれた方は高評価、コメント、そしてチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。では皆さんまた次回のポッドキャストでお会いしましょう。いい一日をお過ごしください。じゃあね。